ヤコ、ミルキーです。今日はね、こんな変でこりなとこから撮ってますよなんでこんなとこで撮ってんだっていう感じね。ってことで、とりあえず本日も1ビール飲んじゃいましょう。本日のビールはこちら、マンゴーラッシースムージースムージーって言ってもちゃんとビールだけどね。ってことで今日はこれを飲んじゃいます。そうにこう濁ってる。香りはね、本当にフルーツジュースっぽいかな。すごい今ね、期待値めっちゃめちゃ上がってます。とりあえず飲んじゃおうか。ということで本日もお疲れ様でした。乾杯。とりあえずあれだ、もうダメだ。ちょっと今ね、なんでここにいるかっていうと、夕焼けを見たかったんですわ。ほいでね、そろそろいい頃だからね、ちょっとだけこの綺麗な夕焼けをねシェアしようと思いますよ。じゃーん、いい感じでしょ。なんかもうザ日本の夕焼けって感じで、もうね、なんか大好き夕焼け、気分がいいね。夕焼けを見れたのでね、ちょっと弱満足した状態で、そうだ、まずはビール新発売って書いてたからついつい買っちゃったんだけど、これはね、伊勢門屋の新発売らしい。新発売が本当かどうかはわからない。でもね、お店に新発売って書いてたから多分新発売なんだと思うよ。ポップカルダモンって書いてる。アルコールは 4.5% だから割とライトビールって感じかな。なんかね、夏にね、ガバガバ飲みたい感じ。夕焼けも見たことだしね、ちょっと座る。これはカレーに合わせて作ったみたいよ。カレーライスのカレー、カレーを引き立てるエスニックドリンクをあえてマンゴーとヨーグルトを使わずに作ったって。あれ、マンゴーらしいスムージーって書いてるけど、じゃあマンゴー入ってないんだ。スパイス料理にぴったり、どれだけマンゴーらしいに近づけたでしょうかって書いてるけど、これはこれでうまいけど、僕人的にはね、マンゴーらしいじゃない断言するじゃない、マンゴーらしいじゃないじゃないけど、うまいよ、うまいうまいうまいからいいんじゃない。別にマンゴーらしいにこだわんなくても。カルダモン、なんだろうな、この不思議なね、漢方みたいな、薬膳みたいな不思議な味っていうか香りがふわっとくるの。これが何なのかちょっとよくわかんないけど、苦味に特徴がある。カルダモンのせい、わかりません。今日は
はね、本当は寄り道の日だったの。もうね、寄り道することだけをね、こう楽しみに今日こう一日動いてましたわ。そしたらね、とあるところからメールが来まして、郵便物送りましたけど受け取ってないみたいです、7日間で回収されちゃうから早く受け取ってねみたいな。でね、不在配達票は入ってませんでした。だからまあ土曜日だからかななんて思ってて、で日曜日にも、まあ、入ってなくて土日だからかななんて思ってて、ほいで今日ですよ、水曜日。そしたらなんか日曜日にもう不在票を入れましたってね、U パックのあの追跡表を見たら書いてあるんだけど、不在票入ってませんよって感じね。こういうのね、僕ちゃんはねうるさいですよ。もうこれはねクレームのつけどころですね。一言文句言わないと気が済まない。っていうかね、たまにあるの、隣のバスポストとかに入ってたりとか、隣の建物に入ってたりとか、そういうのはね、もう私許しませんよ、本当に。証拠がないって言われればそれまでなんだけどね、証拠がなくても一言言います。まあ今日来る郵便の人に言ってもしょうがないんだけどね。どこに行けばいいのかな。その荷物来るのを今日の、一番遅い時間に設定したわけですよ。19時以降、19時から20時だったかな。そういった理由でね、私は今日ね寄り道ができなかったの。本当にね腹立たしいよね。昨日まで在宅だったんだからさ、もっと早く不在配達表で入ってるっていうのが分かれば、家にいる時に持ってきてもらえばよかったわけじゃん。私の貴重なね寄り道デーがねパンになったってことでね、私プンプンしております。で、寄り道もできなかったのに、こんないい天気なのにくすぶってたら嫌だなと思って、せめて夕日を見ながらビールを飲もうということでね、本日この部屋に来て飲んでると、こういった事情でございます。まあここはね、ミルキー亭のね最上階何階まであるんだって話で、ミルキー亭の最上階でね、なかなか良い眺めでございます。ただ一つ難点はね、ものすごい暑いね。エアコンついてなかったら昼間ね、多分2時間ここに放置されたらね死んじゃうねという恐ろしい部屋です。たまにね景色を見たりとか写真を撮るときに使ってる。とりあえず今日はね寄り道はできなかったけど、夕日を見ながらビールが飲めたのでちょっと満足してますよ。飲んじまったってことで、本日のビールは伊勢門屋麦酒ビール伊勢門屋マンゴーラッシースムージーでございました。マンゴーラッシースムージーっぽくはない。でも癖になる苦味がこれからの暑い季節にぴったりかもね。ってことで、本日も美味しいビールありがとうございました。また伺いましょうね。 See you. Bye.